belt to securely fasten. Thank you. こちらで乗ります。まあ、ここで乗ります、ね。ここでね、はい。とりあえずはまあ最初少し。はい。1時間なんですけど、コースはどう、うん、どんな。全然わかんないんですけど。いつまあ60分なんで、うん、まあ行く距離は半分になるんです、2時間の。ああ、ということは、はい、その
草原メインがいいのか、うん、草原そう季節景色が草原から最初日本走って、うん、こう森山入ったら、うん、展望台みたいなのもちょっと押すのは押すんですけど、あ押すあ、まあ、そこの展望台みたいなとこも今日はちょっと曇ってはいますけど、まあまあまあ、はい、森の中通って展望台行って帰ってくるコースのがいいのか、うん、あなるほど、どっちかっていうとね、あの草原とかこうちょっと広い、まあ、はい、広いところの方が、はい、まあ、霧島らしさとか、ね、そういう感じ。一応電話ではあの草原と森と、うん、まあ、こうちょっと雰囲気変わった方がいいかなっていう話はしてたんですけど、その展望台に行くにはどっちがいいんですか。もう展望台から森を抜けていくんですよ。抜けていく、はい、あ、じゃあ草原行って森行ってみましょうか、はいはいはい、じゃあよろしくお願いします。お願いします。もう始まってると思う、まあ、あのいつよ、あのいいですか、はい、全然気にしなくていいですよ、はい、で今日はユタとランランで、まあユタが前行ってランランしよう、まあ、ランランはベテランです。うん、気持ち重いかなと。あ、ほんと、まあ、足も足かもな、はいはいはい、まあ、ただ全体的に、うん、あのよく最近足使ってるんで、うん、全体的に重くなってる。疲れて、うん、疲れてる、うんうん、なるほど、ちょっとお疲れ、うん、大丈夫だろ。はい、え、はい、前元気元気いらしい。あ、そうなんですか。元気、いやそこまでよくないそこまでいやいや、あのビビらしてて今ねこの子が何だっけ、ユタです、ね、ユタ、ユタ、伸ばしますか。ご自身でやります。あ、自分でできますね。無理ですなんで、はい。はい。すいません。ね、指導していこうかなこれから。乗り方はだってさ、なんでこうやって乗るの。こうだろ。いやもうカメラばっかり意識しちゃった。いやいや、カメラを問題じゃねえと。ように。いやもうカメラしか集中してないし。なんでその乗り方。馬の方は全然気にしない。白い。この子はもう結構ベテラン、もう18ぐらいです。あ、なるほど。18歳。割と聞くのを見た感じ。うん、あ、まあ、最近はこの子はおとなしいんで、私初心者あれなんですけど。あ、あの、はい。はい。昨日見た感じ、割と元気に走ってたんで、今日も使おうかな。あ、そうなの。結構若い馬も、うん、走りたがらない。よし、じゃあ乗ります。はい、じゃあ。お任せして。うん、大丈夫よ、大丈夫ですよ、はい、よし、これだ、よし、そう、ムチとかはどうせもいい、いらないっすね、はい、と、え、動く、大丈夫でしょ。まあ、走るとこ行ったら走るとは思います。あの、ごねて止まっちゃうとか、そういう、まあ、そんなんはないないね、はい、大丈夫です。まあ、気持ち重いとは思います。はい、どういたさん、もうここで早足少し出します。もう行きます、はい、早足行きますか。はい、少し出します、早足、はい、いいんですか。はい、はい、スイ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 、止めますね。はい。でも行きますので。はい。お願いします。よろしくお願いします。でも波出しの時はここはもう、まあ、草食べなかったらちょっと少しもう緩めでいいですので。あ、はい。もう楽に。一応ご存知だと思いますけど、ちょっと上りはこう前かがみになってたやつ。はい。気持ち下りは後ろで。はい。はい、頼むよ。上りは前からだもん。あ、俺もちゃん頼むよ、もういいですよ、落ちそうになんないでね。それ熱くない、それな。はあ、ちょっと失敗しましただろう。はあ、今日もあったかいですね、なんかあったかい。
だんだん寒くなってはいくとかは言ってますよね、今週。一度いや、今週だんだんと寒くはなっていく。あ、はい、はいはいはい、週末とかちょっとね、暖かすぎますもんね、これですね、先週とかね、昨日ぐらいから少し冷えてはきますけど、うん、まだここ一応あの NPO の養老牧場もやってるのは、はい、一応あれですかね、ご存知というかホーストラストさんですね。はい、まあ一応まあ共同か協力関係な感じで、ここなんかはもうまあ養老場を話してまして、そこをこう歩いていく感じで。養老場っていうのはもうここに放牧してあるだけで、特になんか乗ったりとか、まあ乗ったりとか全くしないです。あ、そういうのは全くしない。余生を過ごしてるだけです。じゃああれなんですか、夜はこれまた収穫して。いや、基本健康なまま24時間放牧です。ああ、そうなんですか、昼夜放牧で。はい、で体調悪い馬はこの山の中腹にあの昔の牧場がありまして、はい、これは左の方。あ、左で、はい、そこに厩舎が20馬房ぐらいいます。あ、よし行こう、よし行こう。なかなか、うん、あそこにいる馬たちがそうですね。はあ、はあ、いますね。はい、こう放牧してる馬にこう突っ込んでいくんですか。まあまあ横にいる感じですね。横にいる、はい。まあここの馬なんかはもうあの慣れてるんで、うんうん、全然、まあたまにいますけども、ここまで反応して遊ぼうって来ないんですか。まあほとんど来ないですね。あのやっぱりあの来た当初とか、あの放牧地を移ってきたばっかりの時とかはやっぱり来やすいですけど。なるほど。とりあえずここの直線走しましたら行きます。はい、はい。まあ基本縦一列で、うん、わかりました。はい、はい、もういいですか。いいですよ。はい、出しますよ。はい、かけやーす。はい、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 あれついてってね。はい、ついてってね。ついてない。なんで遅れるんだかわかんない。ちゃんとついてって。よっよっ、草原か。いやいや、止まったら止まるな。ちゃんとついてって、マジ見栄え悪いから。ちょっと早いですかね。早くない、早くない。あの真ん中の方が遅いだ。ちょっと今日景色があれなんですけども、あ、ちょっとちょっとガスっちゃってる。なんとなくこう三角がちょっと色濃いところがあると思うんですけど、あれが桜島ではあるんですけど。ん、三角、ここまっすぐ正面行くとちょっと黒っぽい、これ陸地の。あ、うっすら。はい、で色が違うところがあるじゃないか、ちょっと光ってるというか反射してる、はい、そのあれは海ですね。ああ、ほうほう、ちょっと上手に、なるほど。ああ、そうなんですね。ね、また次の扉が、はい、またこっちが別の放牧地ですね。まあこれ晴れてたらね、晴れてたらこれ景色、これ晴れたら全然違いますよね、景色。そうですね、あの夏場とか気温が高い日は霞んでる時もあるんですけど、あの空気がこう澄んでて、はいはいはい、見渡しがいいのは本当に。あ、そうか、冬場の方がいいと思うね。なかなかハードな、そうですね、なかなかハードコースで、石がですね。はい、石が、あのタモリが喜びそうな石がですね、うん、地層はないですね。地層、地層、断層って言う、断層か、断層だろ。マニアック。結構あの木と木の間通ったりしますので、ちょっとカメラも垂れててあれですけど、結構足のスレスレとか通ったり、うん、あの油断するとピザ吸ったりする。はいはい、それがまたネタになるから。はい、ピザ持ってかれる。むしろあの落馬するぐらいの方が
俺はしないけど前の人僕が担当ですそうだねなかなか木だ、はい、この辺も結構登りますんでおお、ワイルドコースよし、頑張れ頑張れよっしゃよっしゃ疲れ気味の感じだけどちょっと連休明けなんでうんよし、もう本当に野山の中だな。いや、そうですね。なんか草原が、はい、あ、馬いる。はい、ここもまた別の放牧地ですね。馬が放牧されてるところにこう乗って現れるとなかなか。そうですね、なかなか新鮮な、新鮮な感じです。あそこの煙上がっているところが地熱発電所です。地熱発電所。はい。ここはただの草原ですか？なあの農地でもなんでもなく。はい、農地でもないと思いますね。あ、そうなんですね。はい、全部これ馬湾じゃ食ったのかな。そうですね。こんなに綺麗に。そしたら一回止まってですね、またここのコンクリーを3棟通過したら今度は左回りにぐるっと回って、あの上の方まで走ります。あ、わかりました。あ、なるほど、はい、コーナーで、はいはいはい、で結構後半上りなんで、はい、あと馬はあの馬はだいたい帰り道が速くなるんで、うんうんうん、行きしじゃないですか。だから割とやる気はなくしやすいですので、うんうん、なるほどね、してもらえれば、はい、で、あ、なるほど、はい、特にあの馬たちは追っかけてこないですか？大丈夫ビビってそういうイベントはないですか？あの追っかけてきたら追っかけてきたでいいからその方がいい。何をその方があの野生馬と走る走る新しいコースいいですか？はい、行きましょう。いいですよ、はい、これぐらい置いてかれないでね。はーいコーナーなんでもうちょい早い方がいいです。え、もうこのぐらいで。あ、まあ、はい、大丈夫です。どれでもよいしょ。これ食べさせちゃって大丈夫です。大丈夫。はい。オッケー。疲れた。いやー、これ晴れてたらいい景色だろうな。本当だよな、晴れてたら。ゆっくり歩いていきましょうか。はい、行きます。はい。はい。はいよ。どうし、もう少し走ったのか。もう、森って。あ、もう、はい。あの、その時間のあれで。はい、あ。まあ、この上は短いですよ。走れないことはないですけど。あ、じゃあ、行きますか。どうします。時間は。展望台行った方がいいですか？展望台まで。まあ、そうですね。1時間。はあ。展望台って時間があったら最後もう一本。あ、じゃあ帰りに？帰りに走れたら。はいはい、じゃあそれでお願いします。
お、うん、うわすごいすごい景色だけどな。あこれ絶対すごいですよね。これはすごいけど桜島まで見えてるんですもんね、うん、ここはもう古いんですかこのクラブは。いやできてまだ平成17年からですので。えあそんな新しいんだ。はい、へえ。はい、第3の扉。第3ですね。すごいね、これダンジョン的な感じで。うん、ラスボスまでね。ここ出られたらあの左の方行きますので。はい。はい。ちょうど草刈ってる。まあ2棟なんであの段差が2つあります。まあまあ右側行っていただいてと思いますけど、その手前のぐらいでお待ちいただいたら。あ、わかりました。はい。そこ左、左。ここ左。あ、そのあたり大丈夫ですか。はい。はい。あれで前にあこれどっちから上がるの、ね、こっちですか。邪魔だよ、まあ、そこはもうどっち、まあ、どっち行ってもらってもいいですけど、うん、伊田さん左もうちょっと行ってもらって、うん、こっち前行ってもらっていいですよ。はい、そこ登ってここ、はい、そこのもちょっと障害みたいな感じで障害あの馬が悩んでいやいや悩んでます本当ちゃんとあらこっちでもいいです右側でも、はい、右側の方が登りやすいかもしれない。いけるいけるいけるほれそこから食ってる全然やる気ねえこれえちゃいけてほれよいしょこっち来れますよこっちが行かないですいやよいしょよいしょはい、ゆったよいしょよっしゃ、こいたよいしょよっしゃ、こいたまあ、まあ、普段、ゆたの場合はこっちがないと思うなかなかハードコースおおおおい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 今割とすすきが割と綺麗は綺麗ですね。すすきがバッといやずっと景色はいいんだなこれ。ここもちょっとこれまたありますね。結構ひっくり返んねえかな城見ててなかなかワイルドなとこ、ね、ワイルドですね、うん、これ野生動物は出てこないんですか。鹿ぐらいですかね。お鹿がいるんですか。鹿は結構多いですね。まああんまりたまに食わせますけどね、うん、なかなかないもんだねすごいですね、ほんとなかなかないですな、これバックランナーさんが少ないですね。ここまで大自然はあすごい、崖っぷち、崖っぷち、はい、落ちないかな落ちてほしいんだけどそれ僕だけ落ちるってことですよね。それはそうだよね。それ難しいっすよね。ないよね。それ僕だけ。間違えたふりよ。わざとらしく言うと。それでも馬はちゃんと避けるもんな。そうですね。この変な突起だとか。そうですね。ちゃんと見てますね。ドジナの連れてくればいいんだよ。ドジナ。どじなの若い馬とか言ったし、うん、乗馬は何といるんでしたっけ。乗馬は今は、まあ、練習中の馬を含めたら17頭です。